倉吉市内のスーパーで倉吉農業高校の生徒が販売しているのは、自分たちで作った白菜や大根などの野菜や味噌などの加工品です。これは生徒に店頭での販売を体験してもらうため毎年行っていて、この日は3年生6人が接客しました。スーパーを訪れた人は、並べられた商品の中から生徒に価格などを聞きながらお気に入りの商品を買い求めていました。この製造するにあたっての工程とか、やっぱりそういうのを知ってもらえたらなと思ってます。生徒は野菜や加工品など16品目をおよそ1時間かけて販売しました。